ん上、配信止まった。んなんだなんだなんだ。なんだなんだなんだ。配信まで止まっちゃったよ。ゾンビも止まったけど、配信まで止まったよ。何どうしたどうした。そうか。そういうことは、おかわりしても、やっぱり同じっちゅうことやね。さて、どうしようかね。この大量のウッドスパイク回収できればいいけど。回収できるならいいけれども。これは、なになになに。えなんでこれ取れないの。え壊れてんのか。あ、壊れてんのか。あ、やべ。うわ、失敗した。これは次の報道もこれを使っていくしかないな。いやー、マジか。残念な結果ですな。全然来てないよ。3時に100、ちょっと待って。3時はちょっと。この辺も全然壊れてないっちゃ壊れてない。あれ直せない。えあれよいしょ。いやー、届いてないな。あ、届いた。うーん。びっくりした。ここ漁ったっけ。ゾンビがいない今があさり時なんですが。いるじゃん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 一番嫌なのがいるじゃん。ちょい待ってちょい待ってちょい待って。ちょっと待って。ちょっと待って。包帯ないんだけど。包帯ないんだけど。包帯ない。ちくしょう、あんこめ。治るのを待つしかないか。報道中ってさ、
ちょっと待って、報道中ってゾンビいなくない？え、いたぞ今。報道中ってゾンビ湧かなくなかった？いや、もう、報道中ってゾンビ湧くんだったっけ？リペアキットどこ行った？ビリビリ棒。これ何？スタンバトンパーツ。あ、パーツなんだ。ちょっと待って。こいつの出番なかったやん。マジで終わっちゃったけど。俺ででもおかわりしたって同じじゃしょうがないですよね。なんで水持ってんの？いやー、悲しい、悲しい報道でした。いやちょっとさ、アロエ取り行かなきゃまじいなっていうか、おい、感染してるやんか。この感染度がね、だんだん上がっていくんですよね、今回の感染システム。お、1%になった。これ100%になったら死んじゃうのかな？ 100% になったら死んでしまうんでしょうか？アロエを取りに行きたいよな。そこが、これ何？そこが、フェラーリより怖いお散歩は対策されたはずなのに。ちょっと待って、ちょっと待って、棒読みさんがどうかしてるよ。ちょっと待って、ちょっとたんま。棒読みさんがどうかしてるな、おい、今度。切断しました。切断しました。どうなってんだ、これは。切断したら、やり直し？よいしょ。接続を追加。貼り付け接続。あ、来た。14日にかけましょう。おかわりしたらいっぱい来た。
おかわりしたらいっぱい来たんですが、対策してるんで来てほしいですね。配信切り替わったので新しい URL 貼り付け必要ですね。そうなんですね。今までそんなんだったっけ？今まで大丈夫だった気がするんだけど。OK。ちょいちょい YouTube 変更するからな。そのまま、あの別の、別の枠になってればあれなんだけど、今回再開した時に同じ枠だったから、いけるかなと思ったけど、いけまへんでしたな。アロエが欲しい、アロエが。うわ、疲れてる。めっさ疲れてる。なんもないんかい。これ何？こんにちはでござりますスパーク。あいりこいさんいらっし別ゃい、こんにちは。枠ですね。通知来てました。え、マジで？俺の方別枠皆さんこになってたの？んにちは。これ何これ？これ何これ？これ水？えあ、ガンマ値が、ガンマ値変わったから見え方おかしい？ガンマ値元に戻そう。67%。デフォルト。いや、何やら、ハッチ黒？エレベーターが使えなくなったとか。そうなんですよ。ハッチエレベーターね、使えなくなったんですよ。これ普通に水なのこれ？なんか見え方違う。あ、でもあれか。周り暗いからか。なんでこんな中途半端に水あんの？ちょっと、あれ？あ、水がいっぱい。あっちは砂漠？アロエを取る、アロエを。これは何？ずいぶん高い山があるな、おい。砂漠じゃ、何？ウッドプレート一番下に置いてもいけないのかしら。いけないみたいですよ。修正入っちゃったみたい。とりあえず包帯だけでも欲しいですね。すぐ出血。そう。包帯がね。あ、包帯か。包帯だけか。包帯だけでもいいですけどね。これは何？よいしょ。何もなさそうや。あ、お風呂がある。あ、俺違う方向来たけど。いや、こっち側に回ってないか。向こう行った方がって、おい、山じゃねえか。あ、普通に水か。水の見え方がちょっと違う。一瞬ガス、燃料が溜まってんのかと思う。体力、あ、鉄だ。
これがね、鉱物がね、結構、この下を探すと鉄が出てくるんですよね。鉱物採集は楽になったかも。石槍。こちらにも欲しいです。プレステ4。ああ、石槍はそうですね。アルファ18が最初だもんな。初めてだもんね、これが。で、若干間合いが変わりましたよね。アルファ17よりも遠くなってる。まあ、ゾンビもちょっとだいぶ離れたところから攻撃されちゃうんだけど。これ何？あ、これ普通に石か。よいしょ。いや、ほんと鳥の巣がないよな。あった。鳥の巣がね、ほんとないんですよ。だいぶ、ああ、走らないで。だいぶ遠い間合いになってるんですよね。すごい山になってきたけど、砂漠はどこじゃ？こっち方面砂漠ない？やっぱり北に行かなきゃダメ？ダッシュで間合いを詰めてくるのは怖い。そう、突然走りますからね。うーん。砂漠、違う。やっぱり北に行かなきゃ砂漠がない。早く畑が作れるようになればいいんですけどね。俺食い物置いてきた？まあいいや。砂漠まで行けば食い物あるか。でもあれ当たんだよな。ユッカがね、当たるようになってますからね。17。前回か。アルファ18じゃない、17からか。ユッカをね、食べ過ぎるとお腹壊すんですよね。あれね。あれ砂漠どこ？向こうか。あれ、砂漠見えないな。この間、アマゾンでプレステ4のソフト見てたらやはり 7days 後8000円くらいになってて数も少なくなってました。数少ない割には値段上がってますね。また値段上がってんだ。おっと。んんんプレステ版がそんなに。わら。すごい値段ですね。俺買った時確か3000円ぐらいだと思ったけど。多分もう生産しないからなんでしょうかね、しずく。でもそれだけにでも人気はあるってことですよね。まだ買う人がたくさんいるっていうことなんだろうな。いくら生産しないからといってもやっぱ人気がないとね。
国内版出てないのでなおさらですね。ああ、そうですね。アプデも会社を買い取ってとは聞いたけどまだ期待は薄いですしね。ああ、そうそうそう。あれは、なんとか解決してほしいですけどね。あ、外した。なんでお前ジャンプしてんの？あ、行っちゃったよ。あっちでもゾンビがジャンプしてる。あー、ちょっと待って、行っちゃったな。これ漁れる？あ、そうそう、これ。ドラム缶がね、ガソリン取れるんですよ。うわ、びっくりしたな。脅かすなよ。何もねえし。あー、これ使えるやつ。住人がわら。住人が。びっくりす。あ、ちょっと待って。後ろにいたのね。正面と書くまじ。びっくりします。わら。ドア開けて目の前は厳しいわ。ガソリンはね、取っとかないと。どこでわらわらやってんのね。あそこにいんのか。何？お前なのか。やべ。え、降りてこねえのかよ。え、あそこになんかお宝があるの。ブレイクポイントが一段落としたらアットマーク18やろうを思っています。ああ、アルファ18面白いですよ、今回。死んだ。あ、なんだ、使え、何これ。お、猫缶かよ。なんかご飯のやつが出てるんだな。これ何？スレッジハンマーパーツ。使えるワークベンチが2つもあるんだけど。ネムさんのご褒美。ネムさんしか喜ばない。あっと、俺引っかかったんだけど。何？電気か。工具
グ MOD ですかね。コグモッドいや、これはね、違います。作るのにね、必要なんですよ、今回。これがね、これって1個だけ ?1 個だけなのか。今回ね、制作に使うんですよ、これ。なんだよ、おい。おい。あ、俺しゃがんでる。そうなんですね。そうそうそう。今回ね、作るのに、えまあ困らんけれども。作るのにね、いろいろあるんですよ。あれ何あれあれ何あれあれあれ何あれ武器系じゃね？いや、見えないし。ああ、見えないし。見えないし。ちょっと。これ引っかかるの俺。なんで引っかかるの？ここ上がれと？ああ、びっくりした。またやった。またしゃがんでる俺。ビリビリ棒はね、いらない。た何これ？あ、何これ？今の何？ああ、今回これ選べるんだ。フレーム別じゃないんだ。別々に作るんじゃなくて今回選んでいいんだ。これなんかのモッドにあったな。へえ、便利になってる。ほほー。これは便利になってますね。あ、やべ。危ねえ、怪我したかと思ったよ。あ、やべ。これはありがたい変更ですな。逆逆やね。向こうか。やべ。走んな、走った走った走った。いやー、疲れるな。すぐ疲れるな。
お、この辺巣がいっぱいある。でも1個とかなんだよな。あっこ砂漠だ。これはここにも町があるんだ。うわ、こっちの方が良かったな。じゃあこっちに引っ越そうかな。アロエアロエアロエじゃアロエじゃ。支援品だ、支援品。こっちの町の方が良かったな。砂漠と森の間だから。こっちに引っ越すか。支援品取るか。まさかとは思うけど、ゾンビ無限湧きとかしないよね。ちょっと軽くトラウマなんですけど、支援品取り行ったらゾンビが無限湧くの。なんかアロエ多いな。よいしょ。レベル上がった。レベル上がったけれども、あ、暑いんだ。うわ、暑いのね。えもしかして、これもシステム変わった？あれ、でも変わってないか。コールドヒートだな。何が暑いの？こいつだ。ヒート。うわー、あれは犬じゃない？あ、犬じゃない。犬っぽいのがいるけど、犬じゃない。暑いんだ。お肉をちょうだい。あれ嘘。当たり判定。あれ当たり判定ええんじゃね？落ちる？そんな落ちる？あ、そんな落ちるんだ。わーい。止まれ。行っちゃうな。引っかかった。
え、うわ、あんなところまで。結構矢落ちるのね、今回。うわー、遠いな。どんどん向こう行っちゃうな。ゾンビ来ちゃったしな。あら、走んな、走んなって。7days の弓は癖強くてプレイ最初は狩りができなくてベリーで生きたあの日。でもね、ちょっと落ち方がひどくなってますね。こんなに落ちなかったはず。この距離であれだけ落ちるのは、いやー、見失ったかな。あっちかい。間違えた。結構、おし。結構なんだよな。アロエクリームが、布がないね、布が。布、布も建物の中から取ってこよう。いや、別にコットンでいいのか。よいしょ。あ、1個しかねえや。あった。そろそろチャリンコ作んなきゃな。チャリンコもでもあれか。スケマ必要か。チャリンコって、チャリンコって、なんだろう、これは。グリースモンキー。スキルか。ハンドルバーの隙間があるの。あ、そう。そう。そうすると、シャシーとハンドルとホイールじゃなくねこれ。あ、このホイール違わね。それでいいんだ。これは普通に作れるんだ。なるほど。そうか。じゃあここに拠点を移すか。ここが一番便利ですよね。
水か。問題は水場だな。水場はどこか近くに。近場にはなさそうだぞ。これは、あと鉄鉱脈も見つけなきゃいけないね。水場のあるところ。おっと、水場がねえぞ。水場が見当たんないぞ。水場がないと厳しいよな。いや、イノシシはやめとこう。あいつ突進してくるから。イノシシはちょっと手出すのやめとこう。また軍事施設ある？オイルじゃなくてね、水なんだな。あれこれ取れない。デッドコーンプラントじゃダメか。これは取れる。おい、おい。あ、ちょっと待って。不用意に近づいていったけど、この辺、地雷原じゃねえか。水場がないのは辛いな。水場。あー。アスパーク久しぶりにネムさんのお声が聞きたい。ネムさん、ネムさん、ネムさん、ネムさんどこ行った？水がないなぁ。ドラッグだ。薬屋がちょっと変わってる。お、水場発見。最初の拠点が水場できすぎてたからな。あれまたないかな、給水塔。ネムさんのかまってかまってが聞きたいです。最近でもね、ちょっと親離れが進んでるみたいで。親離れが進んでるっていうかね、あんまりあれすると分離不安症になるとか言うんで、ちょっとね、距離を取るようにはしてるんですけど。これ何？これコーラルか。
分離不安症とか厄介らしいので、もうちょっと入ってますけどね。俺がいない間一人でギャンギャン泣いてるみたいなので。したらこれか。拠点はここかな。新しい拠点は水がいっぱい。あの拠点の給水塔の便利さを味わってるからな。これでもちょっと離れてる感じがするな。お年頃の娘は距離を取りますもの。おーっと危ない。お年頃の娘はお、来たな、ネムさん。にゃにゃ何をご所望ですか、ネムさん。あぶな走るな。そうだ。そうか。俺まだそれ作れないんだ。スキルが。アロエクリームだけで行くしかないか。スキル取れるか。ダメじゃん、これ。レベル4までいかなきゃいけないの。うちの子も今はまだまだ甘えたがりさんだけどそのうち。悲しかわら。いや、ちょっとね、分離不安症の傾向が出てきたのでね、距離を、いいところにクッキンググリルが。ちょっとね、距離を取るようにしてますけど。ガソリンいっぱい。バイカーゾーン。ちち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 。ちょっと待ってー。よいしょ。うわ、スタミナ切れ。ちょっと待って、スタミナ切れちょっと待って。スタミナ切れってどういうことや。危ね。怖いって。終わった。さあ、夜だしな。これがよいしょ。びっくりしたな。よいしょ。びっくりすんな、おい。やめてくれ。脅かすのやめてくれ。えーっと、お腹すいた。
レバーフレームだ。レバーフレームにはまだ早いな。あれ？うーん。トーチ作れる。作れるな。で、キャンプファイヤー、ベッドロール、キンググリル、ポットがないんだな。まあ、ポットは持ってくりゃいいんだ。ポットは持ってくりゃいいんだ。そうか、アロエか。塗るしかないな。まあ、体力回復は、それでできる。くんあれ、なんかおかしいよね、これね。ほら。なんで最大にするとあ、足りないんだ。いや、足りないのにその数字にしちゃダメでしょ。なんで？なんで足りないのにその数字にしちゃうの？いやー、犬が吠えてる。吠えてるっていうか、遠吠えしてる。やめれ。く。いやー、遠吠えしてるよ。やめて。吠えるのやめて。えーっと、どこへ置こうか。ここだな。あ、違う。殴った。ちょっと待って。あ、オッケー。えーっと、焼きとうもろこしってできなかったっけ？鍵かかってら。鍵かかってないよね。あ、違う、これ、ゆでとうもろこしだ。あ、焼きとうもろこしないんだ。焼きもろこしないのかよ。そうなんだ。もろこしは、うわ、7%じゃん、これ。そろそろお腹壊すぞ。はは、壊した。やっぱり壊した。いやー、そ
そうなんだよな。ゆっかな。腹壊すんだよな。ん黄色くなったよ。これは何？黄色くなったよ。赤から黄色になったよ。ハングリー？あ、ハングリー？ちょっと待って、ハングリーってどういうことや？喉乾いてる。え、嘘。ユッカって食べる以外、ユッカジュース、ユッカジュースってできる？レシピ。あ、違う違う、食っちゃダメだって。あ、ユッカジュースはできる。ユッカジューススムージー。え、ユッカジュースってさ、ユッカジュースって体温冷やす、体冷やすやつだよね。あー、なんだこれは。え、アイアンナックルじゃん。これのリペア何？わあ、リペアキットだよ。スムージー。なんか、ちょっとクソ。ちょっと逃がそう。べ、あれ、マーキングしたっけな。マーキングしてなきゃ、ここへ置くと俺は場所がわかんなくなるぞ。マーキングしてたっけ？して、ランドクレームがついてる？一応マーキングしとくか。おはざます。はい、けいこさん、お帰りなさい。一応しとけば場所がわかりやすいから、それでペトロール。あれ？ええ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 え、何？なんで？フェラル終わってたー。フェラール終わってましたよ。ケイコさん、こんにちは。フェラール終わってたんですけどね。あれは何だったんでしょう。あの、ぬるいやつは。せっかく64体にしてるのに。腹減ってんの？俺食ったよ。リコエさん、へーへ腹減っーへー。てるし、水、喉乾いてやがるし。これさ、ユッカジュース何がある？スタミナ。ああ、体冷やすんじゃないんだ。ユッカジュースって。ユッカってどんな味なにだろユッカは多分苦いでしょう。アロエ、あ、でもアロエとは違うのか。でもアロエみたいなもんじゃないですか。
サボテン、でもサボテンのステーキとかありますよね。よっしゃ。ここにいれば、あれだな。あ、でもあれか。これが作れないんだよな、まだな。これ、これをこれをレベル4にして、でしょ？あとレベル5とか6とか上げなきゃいけないんだ。うーん。XP using bandages。ファーストエイドバンデージですよ。え？モア XP って書いてあるよ。あ？違うくね？作るじゃねえよ、これ。モア XP って書いてあるよ。モア XP って書いてあるよ。これ何これ？どういうこと？え？違うぞ。なんだ？どれだ？これ作るじゃないもんね。クラフトじゃないよね。XP がたくさんもらえるってだけじゃん。使うと。どれそれじゃ。なんか怖い。なんか怖い。なんか来た。え？これか。ヘルシングファクター。違う。違う。これは自然治癒の方だ。え？どれだ？どれだ？これ違うんだよな。これ効果が上がるだけなんだよな。ちょっと待って。作るのってさ、やべ。ファーストエイド。ファーストエイドバンデージ。イエーサイエンスだ。あれ？イエーサイエンスじゃん。そうだ。そういう、イエーサイエンス？クラフトケミストリーステーションだ。クラフトアイテムスイズゼム。あイエーサイエンスだったよね、今ね。アドバンスメディカルアイテムス。ちょっと待って。イエーサイエンス。ちょっと待って。スケマがあるじゃん。スケマって何？パーク。やっぱこれだね。イエーサイエンス。イエーサイエンスもダメやん。これもレベル4だ。どっちみち作れねえわ。作れないっていうことは、普通に包帯作ってアロエ食うしかないのか。だよね。
アロエ食っていくしかないのか。食っていくっていうか、クリームを食っていくしかないのか。体力戻すのは。そんなに簡単に作れないんだ。そんなに簡単には作らせてくれないんだ。普通の包帯で我慢しろと。結構難しいなってますな。まだ腹減ってんのお前。ちょっと待って、まだ腹減ってんの。ね、ゆで卵は水がいるよね。今、水取りに行ってる場合じゃないんだけど。そんなに腹減ってる？ゆっかは食いたくねえ。これってそのまま食ったら毒？やっぱり毒か。毒だよね。今、ゾンビがうろうろしてんだよな、あいつ。あお腹空いてるんですけど、外にも出れません。ハングリー。状態が見れないんだよな、今な。これか。フード46、ウォーター120、スタミナ、デス4回。いや、もう4回死んでんのかよ、おい。いや食当たりしたのまずかったな。びっくりした。木か。葉っぱか、それ。やべ。味方。味方くせ。味方くせ。強化しないと、強化しないと。鉄ねえよ。鉄がねえ。今何時？まだ1時かよ。いや、ぶっ壊してる、ぶっ壊してる。え怖っ。怖っ。あれお肉全部食ったっけ？ん静かになってたのが急にまた。なんだよ。なんだよ。なんだよ。何？俺が動くと動くな。ちょっと待って、俺が動くと声がすんな。そんなにそんなに俺は音を立ててる？
腹減ってんだよな。腹減ってるけどユッカ食えなくなったのはやっぱ痛いですよね、これね。12個食ったら、12個 ?70、14個食ったらアウトだ。でも俺14個も食ってねえな。70、14個。14個、15個食ったらアウト。そうか。ファーストエイドバンデージができないんだ。だいぶ先になりますね。今までそんなに大変じゃなかったんだけどな。大変になユッカってってますね。里芋とかじゃがいもみたいなものらしい。思ってたんと違う。ユッカジュースって何なんだ。でんぷんたっぷりの。ユッカって芋か。なんだ、俺、サボテンかなんか、サボテンのなんかかと思ったら。芋なんですね。でんぷんたっぷりのドロッドロッとした感じをイメージしますけど。いやー、夜動けねえなー。武器がなー。武器が手に入るって、武器というか、武器弾薬が手に入るといいなー。この7日間で。でももう9日目でしょ。やっぱ1時間設定は大変やね。今まで2時間に慣れちゃったからな。でいくとチャリンコも、それでいくとチャリンコも結構先なのかな。間違えた。どこまで短くできるか挑戦してみませんか。何を何をあ一回でも10分設定やりましたけどね。なんだっけ、何のモードだっけ、なんかのモードで、なんかのモードでやったよな。これもパークが必要じゃん。十分やったんですかわらわら。そう、10分やりましたよ。あの鬼畜を。10分はやりましたね。バイシクルメカニック。これも、これレベル2でいけるんだ。チャリンコの方が早いじゃん。包帯より。包帯レベル4まで上げなきゃいけないもんね。レベル1個につき1くれるとしても、あとレベル5を上げないと、いやー、それでも武器のレベル上げたいんだけどな。と武器のレベル上げた方がいいと思うんだけどな、俺は。でも、回復アイテムはダメか、持っとかないと、作れるようになっとかないとやばいよな。
いやー、これも、この7日間でいけると思うけど、レベル5ぐらいだったら。ただ、10分設定は、報道よりお散歩の方がきついです。あの、しょっちゅう来ますから、お散歩。報道の方が楽。わらわら。あっという間に終わりますからね、報道。お散歩なんかしょっちゅう来ますからね。お、もう夜が明けるな。はいはいはい。はいはいはい。もう走っちゃダメよ。え今急に明るくなったよ。ちょっと待って。今なんか急に明るくなったけど何？え今すんげえ急に明るくなったけど。今こんなもん撮ってる場合じゃねえな。レベル上げていかなきゃいけないね。どこにいんの？お前そこにいんの？いって近づきすぎた。血出てる。ちょっと待って、血出てる。いっぺいいるじゃねえか。怖っ。死んだの？ああれ痛いちょっと待って。そんなとこいたの？やばいやばい、死ぬ死ぬ。倍か。お前リーチ長いからな。死にそうわらわら。9しかないんだけど。走んなって、走んなって。いや、走んなって。お前2回走ったな。やべえ、外した。死んだ？え死んだか？いや、怖えな、おい。まだいる。まだいるんだけどさ、俺一撃で死なね？いっぱいいるじゃん。いそれ食っちゃいかんやつやな。これは食っちゃいかんやつだろう。12%だ。うわ、何？俺腹減ってるから戻んなきゃいけないんだけど。
ガス。あ、なんだこれは。ワイヤーツールだ。ちょっと元の拠点に。うわ、壊れてるし。いやー、壊れてるし。そうか、壊れてるか。引っ越しも結構ね、大変ですよね。これね。持てる荷物が少ないときは。乗り物ないとな。まあ、こっちである程度探索して向こうへ戻った方がいいかな。戻るというか、荷物取り行った方がいいかも。あれ、危ない。ええ、向こう側にしかないか、建物。んんん、今の声何？乗り物を作ってから。でもチャリンコもそんなに乗せらんないんだよな。あ、俺はそうだ。そういえば、支援品を取り、支援品に飯ねえかな。赤くなった、赤くなった。支援品にご飯ないか？扉は？あーっと、こっち壊した方が早い。おお、危ない。走らない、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 走らない。走るんじゃない。薬屋か。薬屋なのにプラスチックしかくれなかった。あれ、地下がある。ウォールセーフ今叩いてる場合じゃない。いっぱいいるし、いっぱいいるし、漁るとこなくね？漁るとこあるっちゃあるか。ケミ捨てもあるな。壊れてなければ。違うんだよ。食い物なんだよ。うわぁ、ここ食い物ねえな。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。無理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 。ちょっと、死んじゃう。これあった。これ使っちゃえ。支援品にご飯があるのを期待しつつ、あ全然何もない。スタミナが全然ない。
支援品たどり着けんの俺。えええどこ？えあえあ、ここか。たどり着けそうだな。たどり着いてご飯ないときついぞ。マックススタミナ1しか増えねえな。ていうかお腹、これ空腹満たすやつじゃねえぞ。空腹解消されねえぞ、ゆっか。スタミナと水だな。ああ、ゆっかって変わったんだ。お腹関係ないんだ。それでお腹壊した。それは痛いな。ああ、そう。これ取ったやつかな。取ったやつだな。ちょっとナックル持ってきてねえや。ナックル置いてし、メリケンサック。お、鉄か、鉄いっぱいあるじゃん。あ、間違えた。違う。鉄いっぱいあるじゃん。ここ。これもガソリン取れる。あれあれ今鳥の巣なかった？勘違い。支援品はどこにあ？これは、これ何？これ見たことない。あ、オイルシェールだ。あ、オイルシェールだ。ちょっと待って。これもマーキングしとこう。
やばい、死ぬぞ。欲しいものがいっぱいだね。わらご飯はどこに？ねえ、そうそう、ご飯がね、一番欲しいものがない。あった。支援品。ご飯出ろ。出ない。これなんすか？ご飯出ない。黙って戻った方がよかったかな。これも鉄だな。あ、鉄多い。砂漠は鉄多いのか？これもオイルシェルだね。あ、すごい。砂漠だからまあ、あれか。S、E、E。やばいって、お腹、お腹やばいって。さっき使っちゃったか。これなんすか？これなんか落ちてない。取れない。スケマか。スケマじゃないんだ。チーズ出たかと思ったけど。いやー、噛んだよ。コーヒーってさ、ダメだ。お腹は満たせない。これ何これ？ユッカの種？ユッカの種。パン入ってない？パン入ってねえ。いやー、出ねえ。食い物が出ねえ。来た。気休めだけど来た。これなんか入ってる？なんか入ってるね。赤いのは変わらないけど。うわ、びっくりした。かろうじて食いつないでる。本当にかろうじてやな。なんすかこれは。そんなんじゃねえんだよ。食いもんなんだよ。こんなところに食い物はない。あれこれ開いてんだ。あれこれ使えんだ。ないのかよー。なんだビビりながら来たのに誰もいねえじゃねえか。なんで誰もいねえんだ。まあいや、ありがたいけど。まあ床抜ける。あれ階段どこだっけ？あった。そこロックされてんだ。いや別にこんなところに食い物はあらしまへんやろ。あ、クッキングポット発見。うわー、これ何？ニトレートパウダーか。いやー、こんなところに食い物はないよね。スケマ。何これ？フラググレネードだ。そんなもんが、そんなもんが追加されてるのね。いやー、
食い物くれ。まだ赤いんだけど。頼むから食い物をちょうだい。食べ物をください。食べるものをください。これはね、やっぱり黙って向こうへ戻った方が良かったかな。あそこ車屋だ。車屋なんかに飯はね。うわ、ちょうど壁だよ。最悪。ここ何？あ、でも飯ありそう。あ、違うな。ここ薬？ケミステがあるってことは食い物屋じゃねえな。どこどこどこ？なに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 やめろやめろやめろってあ、でも食い物。いや、食い物じゃない。いや、食い物ない。うわ、最悪や。食べるもんがない。うわー、全滅やー。これ何これ？スケマショットガン。追ってくるんじゃない？おだからそんな走れないからちょっと無理。ちょっと飯無理。どっか飯やね。ロックされてる。飯どころないの？飯どころ。いや、これ読んだし。読んだけど。あれ、さっき読まなかったこれ。いやー、お前さ、缶とかいらねえんだよ。わ、缶とかいらねえんだ。いやー、飯がない。こんにちはです。ライブ配信お疲れ様です。はい、沼田さんいらっしゃい。こんにちは。飯くれー。便所に飯はないな。便所に飯はないよね。ここにさ、うわ、ほらいた。ほらいた。飯がないんですけど、もう走れないんですけど。飯を、飯はまだかい、飯は。うわ、走れねえ。てか、重たいんだ。重たいから歩く確のも実に体力が減ってるね、わらわら。確実に減ってますよね。ちょっと待って。お腹すいたんだけどさ、腹の足しになるもの全然拾えないんですけど。ちょっと待って。重いな。あっちーちょっと
俺の体力奪うんじゃない。俺の俺のお腹を奪うんじゃない。やっべ。ちょっと待って。重たいんだよ。しょうがない。当たってもしょうがないから食うしかないな。これ何これ。こんなもんいらねえぞ。バンダナとかいらねえぞ。当たってもしょうがないから食うしかない。あ、でも食うものがない。ゆっかさ、ゆっかは別にいいよじゃあ。ゆっかは。あと腹の足しになるもんない。あっちゃゆっか、芋っぽいのになんでだろうね。ー。ね、お腹にならないんですよ、これ。水なんですよね。水扱い。歩くの遅っ。重てえからな。これだってこれゆっかじゃん。これサボテンにしか見えないけど。いやー、参るなー。あ、空っぽ。あ、ここにもオイルシェル。おお、さすが砂漠地帯。卵でもいいから。そういう時に、そういう時は羽しか出ないんだね。しまったな。食料もっと持ってくるべきでした。空なのはきつい。からなのはきついですね。食料を持ってくればよかったね。食べいっ物に見ぱい。離れされてる。完全に見放されてますよ。俺、卵でもいいからくれ。当たってもいいから腹の足しになるものをくれ。いや、ここはなさそうだけどな。ロックされてる。ここに食い物なさそうだけどな。あの上だ。あれ何あれ。どっから来る。わお。わお、目の前にいた。まだいるの。おい、頭突きしてるよ、こいつ。あぶな。あれ。いやー、ないと思うけどね。これ何。ワーキングじゃ、飯じゃねえな。メカニカルパーツだ。12%だよね。マックススタミナ ?12% だよね。いいや、食っちまえ。うわ、もう30いくつじゃん。ロックピック。今いらない。今はなくていいや。おお、本当に卵でね。
あれ、俺どっから入ってきたっけ？ああ、そっから出りゃいいのか。よいしょ。背に腹を変えたわらわら。まあ重量の線もあるんでしょうけどね、重量がちょっと重たいのでね、腹減るのも早そうだよな。でも捨てられるものがないよね。今、何でもアイテムは必要だから、どうも貧乏症なのでね。あ、でもちょっとスタミナ回復したから、とりあえず拠点に戻ろう。軽くなろう。ああ、でもあれだな。ドラッグでしょ。これはさっき言ったとこだよね。最初に言ったとこだな。これ取ったっけ？取ったね。ああ、これも取ったね。ん？あ、これも取ったやつか。いやー、こんなに拠点が遠いとは。いや、こんなことやってると次の報道がやばいな。いやー、これはもう飯を取りに行くしかないな。これ今ならギリいけるでしょう。まだギリいけるだろう。これ何？ナックルラップ？モディファイ、モッドなの？あ、違うよね。これ何？ウェアじゃねえな。なんだこれ？ちょっと待って。ナックルラップってなんすか？これじゃねえの？あれこれじゃねえの？あれこれ何これ？武器なのこれ？あ、これ武器なんだ。あ、これ食ったらいけるかな？向こうまで。当たるの覚悟で。えーっと、ペインキラー、あれペインキラーなかったっけ？ペインキラー。お腹下したらペインキラーじゃなかったっけ？治すの。
これは意味がないもんな。コーンを茹でようか。あ、時間かかる。あ、でも81になったね。あ、消えた消えた。あ、消えたな。とりあえずいけるか。あ、間違えた間違えた。あ、間違えた間違えた。これって、うわ、全然じゃん。やっぱ戻ろう。戻ろう。水作ったら戻ろう。これじゃあ、あまり足しにならないね。あっちにご飯まだあるから、ただ行って帰って、トリーサムエズ生きれましたね、笑顔ず。とりあえずですね、向こう行って戻ってくる分ぐらいはあるかな。ご飯取ってこよう。ご飯というか、でもな、これだけしか、3区27個しか持てないんですよね。で、装備があるから、なかなか、荷物が持てないよね。あ、間違えた。2個。これで、水が4つしかねえのか。水も4つしかないね。これに組んだら、お湯に、あれこれに組めたよね。お水はこれで、おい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 、よいしょ。あら、いっぱい。あ、お散歩もしかして散歩か。やべしたこっちか。これ水汲めないんだっけ。あれこれはモッドだけ。これに、ええええどこ。やべえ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 。使っててんのかよ。なんで使っててんだよ。うい使えって。ユーズだよ。いやー、壊れた。いいタイミングで、リペアタイミングが来やがった。これはなんだ、散歩なのか。散歩でも、散歩の数でもないな。なんなんだよ、急に。あ、レベル上がったな。
うわ、卵、ほんと卵出なくなったけど。マツコ。あ、これ、いや、散歩かこれ。感染してんな、おい。感染してんな。どっちみち戻んなきゃダメだな。これ、感染してんだったら。死んだ死んだ。危な。あれ、これ水汲めないんだっけ。あ、汲めないんだね。缶に水って汲めなかったっけ。あれ、モッドだけなんか、記憶がごっちゃになってるな。よいしょ。感染しちゃったからどっちみちあれしなきゃいけないね。あー、水ないんだ。これで水は汲めないのか。え、おかしくね。おかしくね。よし、戻ろう。あ、ちょっと待って、時間うだうだやってる間に時間がこれ時間まずくね。10時。いけるかな。3時間。感染直さないとやばいからな。戻らない。感染直さないとやばいですからね。とりあえず、どっちみち戻んないと。ウエストじゃないよ。サウス。南。ビールあればビールで走れるんだけど。いや、山だからな、おい。でこぼこしてるからな。時間かかるな。もうこれは死んじゃったら死んじゃったらでしょうがねえな。ベッド向こうに置いちゃったから、死んだら向こうへまた戻される。振り出しに戻るんだよな。遠いぞ。もう7時になってるよ。いや、全然間に合わないです、俺。なんとかなるさ。もうティラノサウルスのスキルがね、あんまり
ひめがない気がするんだよな。また山、アップダウンがすごいからね。遅いんだな、進みも。やめれ。あと2時間。いけるか、いけるのか、いけるのか、おい。ああ、いけそうな、いけなそうな。すげえ微妙な感じだな。すげえ微妙な感じだな。あそこがそうでしょ。あれがそうだよね。頼む、間に合ってくれ。お願いだ。お願いだから間に合ってくれ。その見客を見せてくれ。あ、そんなことやってる場合じゃない。よいしょ。あ、卵。間に合わなきゃどっかの家に隠れるっていうのも、まだ2.1% だから、そこまで進行、急に進行早くなるとかないよね。あ、蜂蜜。いやー、蜂蜜こね。蜂蜜こねかった。そんなに、そんなに世の中甘くないな。何これ、これ何これ初めて見た。あー、これニトレートパウダー。あ、蜂蜜。チャンスに。うーわ。蜂蜜も出ねえのかよ。わらわら。あー、間に合った、間に合った。全然間に合った。見えた、見えた。勘にやった。やったま、間に合った。チって言ったちょっと待って、今、最後のチって何。いやー、危ねえ、危ねえ。間に合った、間に合った。こんにちは。エレベーターが使えない。ちゃんと定期点検してますか？スノさんいらっしゃい、こんにちは。定期点検はしてないですよ。うわい。
飯食いまくるぞ。これグレインアルコール。水。これいっぺんあんだよな、これな。スノーさん、こんにちは。笑顔。これいっぺんあんだよな。これさ、これでも食うしかないんだよね、これね。これレシピがあるわけじゃないんだよ。けいこさん、こんにちは。うーん。これは何？これでも、これは結構リスキーやな。スノーベリーって毒じゃなかったっけ？これとこれは、これは、違うな。レシピがないっていうことは食べるしかないんだよ。食べるか捨てるかしかないんだよね。当たるの覚悟で食べるしかない。まあまあまあ、とりあえず、何を持っていこうか。この辺はいらないな。ポテトの種、とりあえず飯が先、水、アンチバイオティクス、蜂蜜。あれ何これ？うわ、これいっぺんあんじゃん。これいっぺんあんじゃん。これは何？あ、違うわ。レシピここじゃ見れないんだ。これレシピあるじゃん。シャムチャウダー。料理にできんだ。料理にできんのこれ？あ、これは食うだけじゃないんだ。これに作り変えられるのか。ビールを飲みながら、卵、缶詰、まずは飯を持って、クラムチャウダーの親戚。クラムチャウダーの親戚。アロエは取れるからいいや。あと1個。水。ビーカーか。ビーカー向こうに必要だな。この辺もいっぱいあるから持ってくの大変だな。やっぱ乗り物作んなきゃっていうか、乗り物もスキル上げないといけないですからね。まずはこれで1回目の引っ越し作業だな。木と石は外せないんだよな。リペアしなきゃいけないから。こいついらねえ。こいついらねえ。こいつ置いとく。レンチ、でもレンチは持ってった方がいいかな。
レンチは持ってった方がいいな。引っ越しならアート引っ越しセンターに電話すれば大丈夫。何個まで速い？何個まで動き速い？それによってはあれだな。あと持ってくもの赤棒もあるよ笑顔。は赤棒赤棒さんね。この水と草はいらない、缶もいらない。武器は次だな。まあ素材はまあ向こうで取れるっちゃ取れるから、まあ後でいいや。パイプは違うな。これはなんだこれ。ああ、俺食ったからたけか。のこの里が美味しい。タケノコの里。タケノコの里はもう鉄板ですよね。タケノコの里は大好きですよ、俺。もう迷わずタケノコの里ですよ。キノコ、いやよくキノコ、タケノコ論争ありますけど、俺は迷わずタケノコです。もう一個ぐらい持ってっていいかな。お、仲間だ。もう絶対迷わないです、あれは。そう。やつは鉄板キノコなんてなかった。やつは、たけのこの里だよね。そうそう、鉄板キノコって何？いや、もうタケノコの里ですね。もう間違いない。もう0.5秒も考えないです。タケノコの里って俺そんなに食ったことないな。2つ並んでたら絶対タケノコ買いますか？あ、タケノコ、キノコだ。キノコはそんなに食ったことない。並んでたら絶対タケノコ買っちゃう。よいしょ。まだ動き早いからいいか。大丈夫ね。これで夜が明けるのを待つ。夜明けを待つ。ここ全部溜まったんだよな、これな。これも持ってかなきゃいけないな。今、キャンプファイヤーも持ってけないんだよな。フォージも持ってけないでしょ。フォージと、なんだっけ。キノコはビスケット。たけのこはクッキー。この違いは大きい。そうそう、食感がね、食感の違いが、涼しい服持っていくか。涼しい服ねえな。ヒートレジスト。9。これ8だね。デニムのパンツ。キノコは放っておくとクッキーとチョコが分離するから嫌い。キノコは放っておくとクッキーとチョコが分離するんです。分離するの？えそれはチョコが溶けてってこと？チョコが溶ければ分離する。分離というか外れちゃうから。放っておくとってなんだ？分離するって発火するやつなのかな、チョコレート。
チョコレートほっとくと白くなりますよね。チョコが溶けてクッキーしか残ってないやつです。ああ、そっちか。どれだけほっとくの考え中。結構ね、買ってきて忘れてる時あるんですよ。戸棚開けたら真っ白いチョコレートが出てきたりしますよ。発火したやつが。なんだ、脂肪分が浮いてくるんですよね、あれね。半年、半年、もっとかな。結構ね、買ったはいいけど忘れる時があるんですよ。うちチョコレートが必ずうちにあるので。ビールを飲みながら走っていこう。なんでニトレートパウダー持ってんの？あそういうこと。バームクーヘン美味しい。チョコレートでコーティングして食べたい。そうね。それは間違いないね。いや、北海道仕事でよく行くんですけど、龍月っていうお店のバームクーヘンがうまいんですよ。チョコレートかかってて。三宝六っていうのかな。漢数字の3に方角の方に漢数字の6。あれがね、めちゃめちゃうまいです。必ず行ったら買ってくるんですけど。そういえばうちの近くに先月か。お取り寄せしたい。あ、売ってますよ。全然、通販で売ってます。バームに先端のチョコレート塗るだけで至高の一品になります。先端のチョコレート。三宝六ファンです。毎度です。おー、セナさんいらっしゃい。三宝六うまいですよね。あれめちゃめちゃうまいです。そう、先月ね、うちの近くにね、カステラ専門店ができてね、行かなきゃなとか思ってるセんですけど。ナさん、こんにちは。笑顔。いろんな味あってうまい。そうなんですよね。いろいろ味があるんですよ、あれ。それにカットされてて食べやすい。そうそうそう。カットもそう、一口サイズにね。一口よりはちょっと大きいか。そう。ケイちゃん毎度です。よくなんだっけ、ショッピングモールとかで北海道物産展とかやって心なしか るときは、M さんの語気が強くなって笑う。さっきのさっきのって何？食料を探してる時より、食料 あげてばっかりで自分で食った記憶がほぼない三宝六こんにちは。CBD さんいら扇っしゃい。形にカットさせて細長い箱なのでお土産にいい。そうですね。そうか、CBD さんはあれか、三宝六あれだもんな。いやー、あれは最強です。あれが一番好き。CGB さん、こんにちは。笑顔。基本あげる側なので、ですよね。そうなるよな。北海道の人だと。いろいろね、皆さん毎度です。いろいろ新しいお菓子がこう、北海道で出てるけど、もう、三宝六は絶対外せないですね。
ショコラが湧いてきおすすめです。三方六。ショコラ。あ、ショコラしっか。とり系ですよね。そうですね。しっとり系ですね。北海道お土産の宝庫のイメージ。そう、北海道はね、お土ルタオ産の宝のチーズ庫です。ケーキを食べてみたい。ルタオの、皆さんあ、こんにちは。あれかな、ドゥーブルフロマージュかな、あれはね、俺、毎年、自分でも取り寄せますけど、あのホワイトデーのお返しに俺必ず毎年あれなんですよ。あれ、喜ばれるので。いや今更白い恋人とか持っててもねえとなるんですよ。そうですね。それは言えてる。白い恋人。あれも美味しいんですけど。マルセイバターサンドか。違うなぁと。まあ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 。小て、樽のルタオ池バチと瀬空港より品揃え多いので時間あれば行ってます。そうですね。そう、ルタオはね、小樽の本店行くのが一番いいです。福岡で赤い恋人。それは明太子ですか？で具合に三方六になったんですが最近広まってるような気がしましてね。三宝六は物産展とかやると必ず置いてあるので、多分そうですね。だいぶ広まってはいますよね。あれ必ず出てますからね。アマオのお菓子だったかな。あまおうか。赤い恋人。明太子かと思った。ドゥーブルフロマージュが有名ですね。ショコラもあったと思います。楽天を取り寄せ1位でしたからね。そうですね。俺毎年あれ頼むんですけど。あそこね、プリンもうまいです。ルタオの。まあ一応看板商品ですからね。ですね。看板商品ですよね。あれで全国的に有名になりましたからね。寒いのかよ、俺。寒いのかよ、俺。ちょっと待って。あったまろ。ソソプリンその場で食べました。お取り寄せしたい。ルタオも通販やってますよ。プリンその場で食べました。あれ、あのプリンうまいですよね。あのプリン大好きなんですけど。まあ、北海道はね、何食ってもうまいですからね。あれ反則ですよ。普通に、その辺の居酒屋行ってもうまいですからね。東京で道物産展は珍しくもないけど。お持ち帰りの他に普通にあるケーキ類やばいですね。ああ、やばいですよね。東京で物産展は珍しくもないけ三ど、方六とルタオメモメモ。そう。いや、物産展はね、今、どこでもやってますよ。北海道物産展は。結構多いですよ。うちの近所でもやってますし、アリオとかね、あの辺行くと、しょっちゅうやってます。だから、ナポリンとか、ガラナとかが手に入るんですよ。ツイッターで写真。仙台とかの地方都市で道物産展見たときは、しょぼんでした。なぜ？白い恋人もホワイトより普通のチョコの方が好みです。そうですね。俺もチョコの方がいいです。チョコの方が好きですね。あ、よっしゃ。さあ、1回目の引っ越し作業行くぞ。来た。NE か。北海道は、だから今、お米も美味しいですからね。いや、もうお米美味しくなっちゃったら、もう北海道
いやわいはここのおすすめ名物がみたんじゃとしょぼん。お菓子の話でああ、夜そういうが明けた。ことか。何せ海鮮が美味しいので普段苦手な人も海鮮丼食べてみてほしい。確かに確かに。味が違いますよね、全然ね。物が違うもんな。お菓子の話で夜が明けた。ルタオの近くにドリンク丸ごと焼いたところもありますね。海鮮が食いたい。新幹線に乗ろう。謎論。仙台。ルタオの近く鍵のにドリンク、付きが解けば外れドリンク丸ごと萩の月、あ、萩の月か。萩の月も、私もお菓子の話でを明かします。萩の月も美味しいよな。鶏の丸焼きだ。ああ、はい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 。似たお菓子が全国にありすぎる問題。は、そうそう、萩の月、そう、それを言おうと思った。確かにあれね、似てるやつが、あれどこだっけな。やっぱ萩の月じゃないんだけど、似てるやつを買ってき初て、仙台の時は実家に萩の月を送りつけてやりました。そう、萩の月にそっくりのお菓子が地方行った時にあって、あ、いいなと思って、萩の月好きだからと思って買ってきたら、買ってきて、あの、箱の裏側見たら、のー製造元千葉だったんですよ。俺何し仙台に、行ったことないんですよ。楽しみでしょうがない。行きたいですね。ああ、わらわら。そう千葉で、それもね、車で周りがパクリすぎなんじゃ。15分ぐらいのところに工場あって、俺何しに行ったの地方にとか思って。どこだったっけな、どっか忘れちゃったんですけど、場所は忘れたんだけど、がっかりした覚えがあったんだよ。え、工場千葉のっていう。パクリなら大阪に大阪小バナナあります。小バナナ。ポンツク。大阪小バナナ。白い恋人のパクリで吉本がなんか出してましたよね。東京バナナの小さいやつ。小さいやつ。いや、でもそんなこと言ったら、ね、東京ひよこは、もともと、あれ、九州のもんですもんね。あっちが本家ですよね。福岡だっけ。ひよこまんじゅう。まあ、東京も同じようなことやってますから。あとはどら焼きかなあこ玉でもせいどらでもどちらでもどうぞ。どら焼き、あ、どら焼き、どら焼きか。
あれ生大福もなかったっけ、仙台の方に。仙台も美味しいものいっぱいあるからな。ありますね。そうですよね、ありますよね、生大福。最近また生クリームたっぷりのクレープ流行ってきてますね。お、また流行ってるんですね。和菓子中心ですけどね。和菓子、ああ、和菓子、和菓子、でも和菓子も美味しいですからね。甘いもんには目がないからな。酒飲みなんだけど、和甘いもん。3本使ったバームクーヘン美味しい。ああ、たまらんですな、それ。あ、これ取ったやつか。よし、これで本格。レムさん、お、声聞こえました？あなたの稽古です。またか。あれ、俺これ上取ったよな。これが壊れてんの残念だな。あれ、これ取ってないんだっけ？ああ、うわ、ずいぶん壊されてるやん。よいしょ。よっしゃ、生きて戻ったよ。私んちのにゃんこはいずれも寝ております。まあ、寝るのが仕事ですからね。にゃんにゃん。どうした？これで落ち着いて探索ができるな。えーっと、ビーカー、シャベル。お、いい感じに溜まってきたな、羽。そろそろ弓で戦えそう？アイアモンハンンス。もなかなか進まずしんどくなってきました。モンハンか。俺、モンハンやってないからな。オッケー。よいしょ。プレイ時間90時間でハンターレベル15という。おお、結構かかりますね。モンハン、放置しちゃってる。もう、ケイコさん、アークに行っちゃってんじゃないの？異様に体現版やっております。ステージ開始5分で移りました。白目。そうか、ニオは来年発売でしたっけ？もう体験版来てんだ。うわ、お前、じっとしてないな、あいつ。アーク。データが固まってリセットナウですよ。あららららららら。
アークはね、バグが多いですからね。あ、同じく開始数分で落ち命。COD 楽しいよ。COD。10日までですね、ベータ体験版。10日までか。あれ外したなんか、アルファ18の弓、使いづらいな。おっと、どこ行った？あ、外す。うわぁ、水の中だ、あいつ。今月やるの多くて、モンハンも放置気味になりそう。まあ、黒サバもやってますからね、すみません。あ、外すとかない？使いづらいなこの弓。デスストランディングとニード4が。そう、デストランディングももうすぐ来ますからね。あ、予約してますけど。あれ、どこ行ったの？いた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 。腹黒い砂漠は、やめました。あ、やめたの？やめちゃったんですね。おー、外れるんだよな。あー、まだ死なない。もう一発か。ストーリーしっかりしてないとダメなんですよ。確かにね、それはわかる気がします。あれ距離感わかんねえな。よっしゃ。やっと来た。俺もそろそろ、ログボもらうだけのやつやめないとな。ドーンとかバトーペとか。7大豆のストーリーはもはや宙に浮いた。大、これのストーリーストーリって、ー楽しむだけのファイナルファンタジー14でもしようかなと。もともと FF ファンですし。FF はね、ストーリーしっかりしてますからね、もともとね。よしよし、お肉も順調に増えてるな。あとは F1 とグランツーリスモを楽しむ。F1 と、ああ、3連休が終わる。トライアルだけのつもりでエオルゼアに行ったドーンフレが見事立派なエオルゼア民になりました。まあ、ドドンやってた人はやっぱり FF の方が向いてんのかな。黒い砂漠は PVP の方がメインなんですよね。なんか聞いたんだけど。PVP の色の方が強いっていう風に聞いたんだけど。んあ、いた。あ、投げちった。しまった。投げた。投げちまった。投げたらいかんよ。投げたら。
れは下は4つ、あ、4つで1つなのか。ギルド戦とか PVP、毎日やらないといけないみたいね。領へえ。地という概念あるから。ああ。結構大変そうですね。領地か。んこれ種じゃん。雨降って寒いんだよ。寒いんだよ。寒い格好してるからかな。領地って商いあると税収あるなよね。へえ。税収とかもある。結構複雑そうですな。あ、やべ、水持ってきちゃった。毎日膨大にやることがある系の音源はもう無理ぽです。膨大に。へギルドメンバーに収入が配分されるの。え。じゃあギルドというか、まあ、ドドンでいうクランみたいなもんか。ああいうのに入ってないと、あまり面白くないゲームなのかな。面白くないかどうかはわかんないけど、やったことないから。モンハンは、まだマイペースでやれるからね。まあ、そうですよね。と言いつつ妖怪と戯れてきます。妖怪とだってらっしゃい。もう3時半か。もう3時半なのね。よっしゃ。じゃあ、今日の配信ここまでにしましょうか。っていうかもう10日なんだけど。おい、次のほどどうすんだこれ。デススト楽しみでしょうがないけどね。でもあれは楽しみですね。デスストランディングは。お疲れ様した。はい、けいこさんありがとうございました。お疲れ様です。いやー、次の報道が、俺は大変なことになりそうや。ほぼ3日間。お疲れ様でした。はい、せなさんもありがとうございました。オチです。はい、CBG さんもありがとうございました。おお疲れ様でした。疲れ様です。はい、ロキさんもありがとうございました。お疲れ様です。いやー、飯問題だけで3日間費やしちゃったからな。どうオンラインでつながるのか楽しみ。あれ、オンラインもあるんです。オンラインもあるんだ。へ裏作業してました。顔文字、ウインク、お疲れ様でしえ。た。はい、リコエさんもありがとうございました。お疲れ様です。よし、OK かな。はい、それでは本日も来ていただいた皆さん、どうもありがとうございました。それではこれにて失礼いたします。